ちは。本日はようこそ神戸スーパーシーワールドへお越しくださいました。まもなく7時よりオルカパフォーマンスを行います。パフォーマンス中、観覧席上段まで水がかかることがございます。十分にご注意ください。お客様に神戸スマシーワールドからのお願いです。プール内は大変危険ですので、部屋と顔、カメラなどは出さないようお願い申し上げます。施設内での危険物、無線機、ドローンなどの持ち込み、またカメラ用一脚、三脚、自撮りスティックなどの撮影補助器具の持ち込みは禁止しております。撮影の際も著作権侵害、ライブ配信および営利目的の撮影、プライバシーを侵害する恐れのある撮影と公開はお控えください。また各パフォーマンス会場においてお荷物のみを置いてのお席の確保は一切ご遠慮いただいております。お手持ちのパンフレットや帽子、ビニール袋、ポンチョなど飛ばされないよう十分にご注意ください。ベビーカー置き場をご利用の際、貴重品、食べ物はお手元にお持ちくださいますようお願い申し上げます。皆様のご理解、ご協力をよろしくお願い申し上げます。それでは、オルカパフォーマンス開始のお時間まで、今しばらくの間、お待ちください。
この海の中には多くの生き物が生活しています。これら多くの生き物の頂点に立つ海の王者として知られている動物、それがシャチです。私たちと同じ哺乳動物で、大きな姿と高い知能を持つ動物です。
Thank you.
ご案内を申し上げます。この後7時30分よりプールに向かいまして右側ドルフィンスタジアムにおきましてドルフィンパフォーマンスが行われます。目を見張るジャンプアクションはイルカならではのスピード感があふれるパフォーマンスをお楽しみください。重ねましてお客様に神戸スマシーワールドからのお願いです。プール内は大変危険ですので手や顔、カメラなどは出さないお願い申し上げます。また各パフォーマンス会場においてお荷物のみを置いてもお席とお客様は一切ご遠慮いただいております。お手持ちのトランケットや帽子、ビニール袋、包丁など飛ばさないよう十分にご注意ください。ベビーフロー様をご利用なさい。商品、食べ物はお手元にお持ちくださいますようお願い申し上げます。皆様のご理解、ご協力をよろしくお願い申し上げます。